皆さん、こんにちは。 V シネマ界の帝王、顔面狂気などの異名を持ち、コワ表俳優の小沢仁さん。そのような異名やイメージのせいか、小沢仁さんの私生活について知る人は少なかったそうですが、2023年1月18日深夜放送のアベマ、デマ投稿を許さないに出演した際、バツイチであることを自ら明かしたそうです。今回は小沢仁さんのあまり知られていない私生活や知られざる離婚の真相、数々の逸話についてご紹介していきます。小沢仁さんは東京都中野区出身の1962年6月19日生まれです。身長は180センチと高く、顔面狂気の異名とも相まって周りに怖い印象を与えてしまうようです。そんな小沢仁さんが芸能界入りしたのは、とある喧嘩がきっかけだったようです。小沢仁さんは中学卒業後、私立の駿台学園高校に進学し、野球選手を夢見ていたこともあり、高校では野球部に入部しました。ところが3年生と喧嘩してしまったため、小沢仁さんが退部することになり、1年生にして早くも将来の夢が絶たれてしまいました。そこで次に目指したのがスタントの世界でした。俳優ではなくスタントマンというのが興味深いですよね。演技はできないから身体能力を活かせる仕事と考えたのかもしれません。今も昔もスタントといえば JAC が有名なので、小沢仁さんは迷わず JAC を訪れましたが、当時高校生だったこともあり、卒業したらおいでと入団は許可されず、またしても断たれてしまいました。そうこうしている間に小沢仁さんの中で心境の変化があったのか、高校卒業後は JAC には入団することなく、2年ほど劇団などで活動していたそうです。そして20歳の頃に自ら事務所を探して売り込みに行った結果、夏木プロダクションに所属することとなり、小沢仁さんは本格的に俳優として活動するようになりました。おそらく高校時代、野球部の先輩と喧嘩していなかったら、野球選手の夢を追いかけ野球を続けていたはずです。そのため喧嘩が芸能界入りのきっかけだったと言っても過言ではないでしょう。小沢仁さんの喧嘩エピソードは他にも数多くあるそうですが、その中でも舘ひろしさんとの喧嘩はとても壮絶なものだったようです。お二人はドラマで小沢仁さんが犯人役、舘ひろしさんは刑事役として共演しました。ロケが押して撮影が夜までかかってしまったある日、小沢仁さんは早くお酒が飲みたかったため早く切り上げたかったそうですが、舘ひろしさんは休憩をとってドーナツを食べようと提案しました。それに対して小沢仁さんが、ドーナツなんか食いたくねえよと反抗したところ、舘ひろしさんの専属運転手が、舘に向かって何言ってんだと胸ぐらをつかんできたため揉み合いになったと言います。翌日の撮影は小沢仁さんが捕まり、刑事2人に羽交い締めにされながらパトカーに乗るシーンだったそうですが、舘ひろしさんが暴走し、台本に書かれていないのにアドリブでいきなり小沢仁さんに殴りかかったため、てめえこの野郎と小沢仁さんは激怒し、羽交い締めにしている2人を投げ飛ばして舘ひろしさんの胸ぐらをつかんで殴りかかりました。ですがみんなに止められるばかりか、舘ひろしさんは自分から宣誓してきたにもかかわらず、ダメダメ、台本にないこと始めちゃったから一旦カメラを止めようと言い出し、最終的に小沢仁さんは5人に羽交い締めにされたそうですが、そのおかげで石原プロを出禁になったと語っています。小沢仁さんは相川翔さん、竹内力さんと並んで V シネマビッグ3と呼ばれ、長年 V シネマ界を牽引してきたスターであることは間違いありません。小沢仁さんの愛車は黒塗りのベンツ、ダッジチャージャー LX 型、フォードマスタングなどの高級外車ばかりで、一般的な国産車は1台も見当たりません。やはりごく普通の車では満足できないのでしょうね。これらの愛車は今までに分かっている愛車のため、2024年時点で3台全て所有しているのかは不明ですが、フォードマスタングについては車内の様子がたびたび SNS に掲載されています。そのため現在も所有していることは間違いないでしょう。小沢仁さんの所有しているフォードマスタングは
特別使用車で生産数はわずか50台という貴重な車だそうです。そんな車を普段使いにできてしまう小沢仁さんですが、年収は億超えとの噂もあります。一般的な映画と比べると制作費が安いことで知られる V シネマですが、それでも主演級となれば全盛期は1本700万円から1000万円のギャラが支払われていたそうです。ビデオ1本の価格が約5000円として、全盛期の販売本数は1万本から2万本、つまり5000万円から1億円の売り上げということになります。これだけの売り上げがあれば700万円から1000万円というギャラも納得ですよね。さらに年間20本以上の作品に出演することも珍しくありません。そのため年収は1億円から2億円ということになります。 V シネマドリームとはよく言ったものです。おそらく小沢仁さんも年収は1億円を超えていたことでしょう。ただこれは V シネマ全盛期の話です。最近ではネット配信が主流となってきたこともあり、ビデオの売り上げだけでなく V シネマの売り上げも減少の一途をたどっています。それでも小沢仁さんのギャラは全盛期と大きく変わっていないようで、その最大の理由が V シネマの貢献度の高さです。小沢仁さんの地道な活動のおかげで、過去には V シネマ作品を1万7000本も売ることができたり、日本各地に小沢会が自然発生、そのコミュニティの力でエキストラや劇中で使用する車を調達できるそうです。これだけ V シネマ界に貢献している小沢仁さんですので、ギャラが大きく下がることはないはずです。現在の小沢仁さんの豪華な暮らしがあるのは、全盛期から変わらず年収が高いからなのでしょうね。そこで気になる小沢仁さんの現在の自宅に関する情報ですが、 SNS 等にも掲載されていないため見当たりません。世間からの顔面狂気、こわおもて俳優のイメージを大事にしているのか、私生活が垣間見えるような情報はあまり公にしていないものと思われます。また豪華な暮らしをひけらかさないのも本当の一流だから、豪邸を自慢するのは二流三流のすること、真の一流は仕事で評価され話題になるべきなどという考えなのであれば、これぞまさに男の中の男ですね。そんな小沢仁さんですが、実はバツイチだそうで、結婚などといったイメージのない小沢仁さんのカミングアウトにはとても驚かされました。2023年1月18日深夜放送のアベマ、デマ投稿を許さないに出演した際、結婚したことあるから土から出てきたゾンビみたいに街を歩いてるわけよ、もう一回結婚して土に戻りたいとは思わないだろ、結婚生活はしんどかった、二度といいわ、女を信用できなくなったと苦笑いしながら語りました。結婚生活がダメになった理由として、結婚するときに役者の女房は大変だぜって言ったら、はい分かってます頑張りますって信用して結婚するじゃんとあらかじめ大変だと伝え、了承してもらった上で結婚したそうですが、徐々に喧嘩が増え、結果的に役者と結婚したつもりはありませんと言われたため離婚したとのこと。そのため小沢仁さんは女性を信用できなくなったそうです。いかがでしたか。今回は小沢仁さんのあまり知られていない私生活や知られざる離婚の真相、数々の逸話についてご紹介していきました。最後までご視聴いただきありがとうございました。コメントを残してくれると嬉しいです。チャンネル登録、高評価もお願いします。それではまた。